で、これで、もう自分が好きな色で光らせることもできるし、っていう状態ですね。で、さらにすごいのがですね。これはプラグインじゃないので、あくまでもドラムのキットのモードなので、普通にサンプルを入れることができるんですよね。で、空いてるパッドだけかと思いきや、この今、ここはあくまでも、サンプルは入れることができる状態なんですよ。で、あくまでもそのトラック01を操作してるに過ぎない状態で、でもドラムパッドモードだからサンプルは入れ放題なんですよね、この状態で。でもさすがにハイハットのところに入れちゃうと、もう毎回こう頭出しみたいになっちゃうので、ないところ、こういうところですね。今だとこことここ。あ、ここ入ってるな。で、ここも使わないのに入ってる場合は、アディクティブドラムスの場合は簡単で、トラック1に戻ります。で、アディクティブドラムス表示。で、マップウィンドウ。ここ音いらないのに入っちゃってるので、で、こう下の方にですね、こう、ずらしていって、ここが鳴ってますね。これをですね、こうやってやるとですね、消えるんですね。勝手に。これも消しちゃいます。で、そうすると、ここが今、空きパッドってことになりますね。で、OK しときます。で、閉じちゃう。で、また、トラック0に戻ります。じゃあ、ここに試しに、この辺に音入れてみましょう。じゃ、この上ネタってやつをですね、ここに、ポンって入れます。はい、そうするとですね。なるわけですね。で、さらに、でもこれ、アディクティブドラムスも操作できる状態なので、こんな感じでできる。で、ここでですね、僕のやり方なんですけど、これはもう、なんていうのかな。ドラムに振りたいっていう気持ちと、サボりたいっていう両方を叶えてくれる方法なんですけど、ここにですね、僕はキックも入れちゃいたいんです。でも今、キック鳴らないですよね。じゃあどうすればいいの？さっきの方法で、トラック01に行きます。で、また、アディクティブドラムスを表示させます。マップウィンドウを開きます。そして、ここにキックを入れればいいわけですね。キックを選んで、ランを押して、はい、キック入りました。めちゃくちゃ簡単だな、これ。まあ、ドラム音源のいいところっていうのはこういうところですかね。で、また、じゃトラック02に行きましょう。はい。上ネタが入ってるところに、キックも、今鳴るように設定したので、ね、ドンって今鳴りましたよね。で、この時に、クラッシュも一緒に叩けば、まあ、こんな感じで、もう毎回上ネタ叩くときっていうのは大体ドアタマナになるわけで、なるので、クラッシュシンバルとキックを僕は鳴らすことがほとんどなんですよね。なので、もうそういうふうに設定しちゃってます。で、もう一個チートの、まあチートっていうか僕がやたらこだわってるところなんですけど、クリックですね。それを今度はここに僕は入れます。じゃあクリック。探してみましょう。確かこれ100ぐらいだったんだよな。あ、遅い。惜しいな。これかな。これであってほしいな。
ママ。これこれ。あ、OK。はい、ここにですね、クリックっていうのを、まあ、差し込みました。で、設定的には、まあ、ここをタップしといて、プログラムエディット。で、それでここに、サーモルトゥンディシュアスプレイっていうのがあるんですけど、そこで、まあ、A の01、要はクリック入れたところですね、選択しとくと、まあ、リンクグループですね、言ってしまえば。ここを叩くと、ここもなりますよ。完璧じゃんね。で、ちょっと試して叩いてみましょうかね。こんな感じで、クリックを鳴らすことができる。で、ただし、今の状態だとですね、お客さん、まあ、要は、スピーカーとかからもクリックが出てしまうような状態になってます。それをですね、今度はこのパッドミキサーっていうところですね、ここを押してですね、ここにクリックが今入ってるってことになりますね。A の01にクリックが入ってます。ここをですね、まあ、ステレオアウトプットっていうのを選んで、3チャンネル、4チャンネルにします。そうすると、ヘッドホンにだけ、クリックの音が返ってきて、で、メインアウトの1、2チャンネルの方にはクリックの音は流れないっていう設定になります。はい、今流れてないと思います。で、オーディオインターフェースが、4アウト以上のものじゃないと、この設定は使えないです。2アウトだと、分けることができないですね。うん。なので、そこだけ注意しておいてほしいっていう感じですね。で、僕がおすすめしてるのは、まあ、安いので、このズームの U24 っていうやつ。これは、まあ音質そこそこ。で、2イン4アウトなので、今みたいにスピーカー側には音が出なくて、クリックの音は出なくて、ヘッドホンだけみたいな風に分けることが可能になってます。で、まあ、ドラム音源の利点なんですけど、で、特に AD2 の利点をちょっと話しますね。じゃあちょっと一回、AD2 の方に行ってみたいと思います。